かくしてモンキー・ D ・ルフィは幼い頃に出会った偉大な海賊赤髪のシャンクスとの約束を果たすため一人海に出た。そしていつか海賊王になるという夢を胸に海を進むルフィはイーストブルーで様々な出会いを経験する。海賊狩りの剣士ゾロ、狙撃手のウソップ、コックのサンジ、航海士のナミ、そして海賊船ゴーイングメリー号を航海の仲間に加えた。ルフィたちが目指すことに決めたのは世界中の海賊たちがしのぎを削るグランドライン。その果てにはかつての海賊王ゴールドロジャーが残したといわれるワンピースがあるとされる。数々の仲間と共にイーストブルーの名だたる強者や海賊たちを倒したルフィは3000万ベリーの賞金首となっていた。長い航海に備えるために立ち寄った町ローグタウンで海軍大佐白鳥のスモーカーに追われたが、なんとか振り切りイーストブルーを後にする。俺はオールブルーを見つけるために。俺は海賊王。俺は大剣豪に。私は世界地図を描くため。俺は勇敢なる海の戦士になるためだ。ルフィと仲間たちは未知なる冒険を前にそれぞれの夢と目標を改めて宣言するのだった。行くぞグランドライン。グランドラインに入り新たな冒険を始めたルフィたちの前に秘密犯罪会社バロックワークスに潜入していたアラバスタ王国王女ビビと出会う。バロックワークスによる内乱を止めたいと願うビビを祖国に送ることに決めた一味だったが、ナミが高熱を発して倒れてしまう。そこでビビは一つの提案をする。一刻も早くナミさんの病気を治して、そしてアラバスタへ。それがこの船の最高速度でしょ。ドラム王国に上陸した一味は国唯一の医者ドクター・クレハにナミを見せ、クレハの弟子で人々の身を食べたトナカイチョッパーと出会う。ルフィたちはチョッパーを戦意として一味に誘うが、人間にもトナカイにも拒まれた化け物である自分は仲間にはなれないという。誘ってくれてありがとう。俺はここに残るけど、いつかまたさ、気が向いたらここへ。うるせえ、行こう。ナミの病状も無事回復し、チョッパーを仲間に加えて冒険を再開した一味はビビの祖国アラバスタへと舵を取る。ヒーロー？クロコダイルはアラバスタのヒーローなの？ええ、クロコダイルは王家七国の人たちにとっては町を襲う海賊たちを追い払って、しかしその英雄が実はアラバスタ。クロコダイルは国を乗っ取るためにアラバスタ。まずはそれを抑えてバロックワークス。話は分かったわ。あれ、腹減った。麦わら。やっぱり来たか、この国へ。お前、あの時の煙。ローグタウンじゃあと一歩で逃げる。とりあえず逃げ。走り、海兵どもを緊急招集。麦わらの一味が。了解です。今度こそ海賊狩りのゾロを。待ってたまるか。逃がすか、ホワイトブロー。かげろー。え、やめときな。お前は煙だろうが。てめえか、白ひげ海賊団の弟をね。エース。変わらねえな。逃がさねえぞ麦わら悪党が。諦めな、俺とルフィは止められねえよ。なんでここにいるんだよ。話は後だ、協力して片付けちまう。
今でも逃げ切れると思うな。さっきのやつは、あ、俺の兄ちゃんだ。しかし兄弟揃って悪、とにかく強えんだエースは。あんたが一度も、そうさ、負け負けだった。お前が誰に勝てるって。エース。ああ、こいつはどうも。皆さん、うちの弟がいつもお世話に。いや、まったく。とにかく、まあ会えてよかった。ほら、あ、髪切るじゃん。そいつ思ってろ。ずっと出来の悪い弟を持つと兄貴は心配なんだ。もう行くのか。ああ、俺は今重罪人を追ってる。最近は黒ひげと名乗ってるらしいが、もともとは白ひげ海賊団2番隊隊員、俺の部下だ。隊長の俺が始末をつけなきゃならねえ。そ次に会うときは海賊の高みだ。エース、またな。来いよ高み。反乱軍は王都に近い町に本拠地を移して。大丈夫、きっと。やめた。は？おいルフィ、早く行って反乱軍を止めなきゃ。つまんねえ。何を、こら！ビビ、俺はクロコダイルをぶっ飛ばしてんだよ。反乱してる奴らを止めたらクロコダイルは止まる。こいつは考えもなしに。お前はこの戦いで誰も秩父会が相手で、もう100万人も暴れ出してる。甘いんじゃねえのか。やめてよそんな言い方するの。なぜ誰かが死ななきゃいけないの。じゃあなんでお前は命かけてんだ。この国を見りゃ一番に。何よ、お前なんかの命一個でかけ。じゃあ一体何をかけたらいいの。俺たちの命くらい。本当はお前が一、教えろよ。
クロコダイルのいるレインディナーズを目指したルフィたちだったが、スモーカーともどもレインディナーズに突入したものの、ルフィ精妙な罠だ。ああ、使用が避けられた罠よ。後先考えずに。まったくだ。あんたもよ。こんな時に私たちを共に死にゆく者同士仲良くや。クロコダイル、ああ噂通りの野犬だな。だが正解だ。てめえには事故死しても。あいつが七部会の一人。お前がクロコダイル。まあそう吠えるな。違うかミスオールサンデー。ええ、間もなく反乱軍ある。さて俺たちは一足先に。何？こちらはクソレストラン。てめえ一体何も。俺か。俺はミス。ミスター・プリンス。今。そりゃ言えねえな。言えばお前は。手こずらせやがって。もしもし、レイン。あっあっあ。こりゃいい。言い忘れてたが、この。よし、上出来だ。いい演技だったぜ。これでボスはここへ現れる。奥に俺を出し、覚悟しやがれ。ノーサー。トリエ・ポール・コートレット。ジュニシュート。トリエ・ポール・コートレット、セール。ここら辺じゃ見なきゃ。悪いな。少しの間眠ってもらうぜ。トリエポエロクソども。俺の名前はミスタープリンス。覚えとけ。みんなビリー、なんとかしろ。ここ急がないと。もう少しだけ我慢してて。私は絶対に。一体全部作戦どおり。サンジさん、場所を教えてくれるかい。ルフィさんたちは檻の中なの。早く鍵を探し。あれは取りでボールコートレット。受けろクソども。クロコダイルめ、安心して。安全な場所で身を潜めていたがね。てめえがミスタースリー。おい、檻の鍵を知らねえか。ミスタースリーのドルドルの力で檻の合鍵を作れないかしら。トリエポートレス。あれ、誰だか知らんが、麦わらの味方には協力せんがね。くだらないこと言ってるので、さっさと力を貸せ。ヘブン。あだよ、クソワニ。あの雑魚どももういる。さっきの部屋はもう湖に沈んだか。おい、生きてるかルフィ。ゾロノはなぜ俺を助けた。船長命令を聞いただけだ。うわ、クロコダイルはどこ。気がついた。うわ、煙やんのかお前。行け、今回だけだぜ。あ、さあ行こうぜ。アルバーナはどっち。向こう、東へまっすぐ。俺、お前来る。さっさと行け。ああビビ。お前ら、先行け。俺一人でいい。ちゃんと送り届けろよ。ビビを家までちゃんと。
少々ふざけが過ぎたな、麦わらのルフィ。サンプ、それ以上てめえの相手なんぞしてられねえ。一つだけ言っておくぞ、どうあがこうともお前じゃ絶対に。やるせ、その名に子供のエスコール。よっと、王女には逃げられたが、どの道アルバーナに向かったエージェントが逃がさねえ。ビビはな、ごエクセ、目に入る者みんなを助けようとするんだ。お前がいる限り死ぬまでお前に向かっていくから、お前は俺がここで仕留めるんだ。オーブシックロケットサンプガソリンガスバーカーロケット。島が地面に吸い込まれてく。勇者を知らんのか。土俵のいらねえ砂漠の便利な看護婦さん。こいつな、走るだけじゃ抜けられねえ。思いっきり飛んじまえば。もう遊びはこの辺でよかろう。俺とお前では海賊の格が違う。俺はずっと真面目にやってるぞ。強い戦闘手段、この俺に立てていたのは存分に後悔するんだな。これ以上お前に付き合ってる暇はない。アルバーナへ向かうとしよう。待てよ、まだ勝負はついてねえぞ。子供のバズーカロケット。俺を誰だと思ってる。てめえのような口先だけのルーキーなんざいくらでもいるぜ。麦わらのルフィ、このグランドラインにゃよ。苦しそうだな。だがじきに楽になれる。くだらねえ時間を過ごした。なぜ戦うの？ D の名を持つ
あなたたちよ。ディーン、どうやら無駄な質問みたいね。アルバーナを攻めろ。反乱は始め、海軍も来てるみたい。だけど止めるわ。船で俺たちは反乱を煽っているバロックワークス。ありがとう。分かってると思うが、この戦術少しでも怪しいと思ったら。分かったわ。あの時一味がアラバスタに上陸する直前のこと、ゴーイングメリー号に謎の能力者が乗り込んでくる珍事件が起きた。兵隊が釣れた。彼は他人そっくりに変身できるマネマネの実の力を披露。ルフィたちは大いに盛り上がり、その正体を知らぬまま友情を育んだ。友情ってやつは付き合った時間とは関係なしん。だが別れ際、彼がバロックワークスのエージェントミスター2であることが判明する。一味はマネマネの実の力にどう対抗するか方策を練った。印なら罰がいいな。ビビかっこいいもんな。うん、私もそれがいい。左腕に罰印をつけ、その上から包帯を巻く一味とビビ。少しでも仲間が怪しいと感じたら包帯を取ってその印を見せる。そう決めたルフィたちは円陣を組んで左腕を突き出す。これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。今クロコダイルとの決戦に臨むルフィたちの腕には揃って包帯が巻かれていた。切れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせアチシは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよ。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証。アチシ、アチシ泣かない。じゃあな。あ、とどめは刺すのかよ。えい。うわ。よすらかに死ね。本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。刀一本、
俺の技を受け切れるとは思えねえ。いいんだ、もう受けねえ。覚悟ありか。上等。一刀に居合い、死死孫孫。アトミックスパート。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。こいつがポーネグリフか。奇妙というかな。え、アラバスタのどこかに眠ってる。そのためにない。世界最悪。記されていないわ。何、プルトンなんて言葉を。そうか、お前は優秀なパフ。ポーネグリフのある場所へお前を。しかし最後にお前は。あなたがそういう行動に出るなら。ワニはどこだ。水をかぶれ。ナイフも刺さるでしょう。避けた。どこへ。すべてを許そう、ニコロビン。なぜなら俺は花から誰一人信用しちゃいねえからさ。なぜ生きてるんだ。何度も何度もなぜてめえは俺に立ち向かってくる。まだ返してもらってねえだ。誰が奪った国を。おかしなことを言うやつ。国はこれからもらう。俺たちがここに来た時にはもうとっくになかったぞ。あいつの国なんて。これが本当にあいつの国ならあと笑ってられるはずだ。死ぬ。目的はこの国にはねえ。他人の目的のために死んでどうする。ニビオ、人には死ぬなんて言うくせに、自分は一番に命を捨てて人を助けようとする。だからその厄介者を見捨てしまえばいいと俺は。死なせたくねえから。仲間だろうが。どうあれ、もう俺をぶちのめしたいらしい。お前を目障りな敵と認める。グランドセコグランドです。俺を誰だと思ってやる。建物が崩れてきた。早くあいつ倒さねえとヤバそうだな。ぶっ壊れた柱から水が出たぞ。もしかしたら他の柱も。そこまでだ。メザーとディナソーレ。さあ、ロケット、レッド、ロケット、ナイフ、子供のピストル。メザーとスパーク。ロケット、バズーカ、ロケット。レッド、ロケット。しまった。体が。お前をぶっ飛ばせる。俺はてめえのような駆け出しの海賊が勝てる相手じゃねえ。諦めろ。ビビが国を諦めねえ限り俺も戦うことをやめねえ。たとえてめえが死んでもか。死んだ時はそれはそれだ。レッドロケットアイフル。レッドロケットオーブンチェックスタンプ。
がどこの誰だろうと、俺はお前を超えていく。ゴムゴムのデザートストームラスパーラ。死闘の末、ルフィはクロコダイルを撃破し、バロックワークスは壊滅。アラバスタの反乱は、麦わらの一味とビビの活躍により終結した。束の間の休息と宴に興じるルフィたちだったが、海軍は彼らを捕らえるべく海上封鎖を敢行。ゴーイングメリー号を心配する一味のもとに、船は無事だと連絡が入る。その相手は、敵として戦ったミスター2、ボンクレーだった。ダチだからよ。さらにミスター2はビビを待つという一味の友情に心を打たれ、部下と共に自らおとりとなって海軍の攻撃からルフィたちを逃がす。男の道をそれるとも、女の道をそれるとも、踏み外せぬは人の道。散らばもろとも誠の空に咲かせてみせよう、オオカマウェイ。ボンちゃん、俺たちおめえらのこと絶対忘れねえからな。一方ビビは一味と共に後悔を続けるか、それとも国に残り王女として生きていくか、一つの選択を前にしていた。その選択に結論を出したビビは、クロコダイルの脅威が去ったアラバスタの国民に向け演説を始める。少しだけ冒険をしました。それは暗い海を渡る絶望を探す旅でした。暗い暗い嵐の中で一隻の船に会いました。船は私の背中を押してこう言います。お前にはあの光が見えないのか。海に逆らわず、しかし船首はまっすぐに、たとえ逆風だろうとも。そして指を指します。見ろ、光があった。歴史はやがてこれを幻と呼ぶけれど、私にはそれだけが真実。そして
海軍がビビに気づいてる。私たちとビビとの関わりを証拠付けたらビビは罪人になるわ。このまま黙って別れましょう。これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。シュッコー